お前じゃ無理。俺に任せろ。ニヤニヤとバカにしたような顔で笑うこの男は職場の先輩だ。いくら抵抗してもあの手この手で俺から案件を奪っていく。お前にできることなら俺にだってできる。いいか、お前は黙って事務所で新しい案件でも探していろ。得意げにしていられるのも今のうちだ。俺の用意した資料を奪った先輩を見ながら、俺は心の中でそう思うのだった。俺は山根和彦、輸入食品の販売会社で営業をやっている。今年で入社6年目の28歳だ。初めは採用されたから働いていただけだったが、今はそうじゃない。日本の食に関わる仕事だからこそ、適当な食材を輸入することはできない。勤務が長くなるにつれて、やりがいを感じるようになった。日本に住んでいれば、なかなか見ることのできない食材や話題も多く、仕入れの商談は毎回楽しみにしている。仕事には不満はない。それだけに馬が合わない先輩は悩みの種だ。おい、山根、お前、先月の営業成績が良かったくらいで調子に乗るなよ。今日も朝から先輩の声がオフィスに響いている。人の気も知らずに朝から元気なものだ。彼の名前は中川勝。俺より3つ年上の31歳らしい。中川は英語が得意なようで、検定の点数をよく自慢してくる。俺たちの職場は海外とのやり取りが多いため、それがアドバンテージになっているのだろう。そんな中川先輩の自慢ポイントはもう一つある。いや、あったという方が正しいかもしれない。それは営業成績だ。彼はここ3年間、営業成績トップをキープし続けていたのだ。それなのに、今年に入ってからどうにも調子が落ちてきている。運悪く、先月は俺が営業成績トップになってしまった。自分より社歴の浅い俺が上になってしまったのが面白くないのだろう。それからというもの、中川先輩からの絡みが増えてきたんだ。はじめはあまり気にしないようにしていた。仕事も忙しかったし、少しくらいのいたずらに構っていられなかったのもある。しかし、ある日から中川先輩の態度が急変する。突然、先輩ずらして俺に絡んでくるようになった。今までの小言程度では意味がないと思ったのか、それとも単なる気まぐれか。どちらにせよアプローチを変えてきたのだった。お前のビジネスは誰にでもできるものばかりだな。その程度で評価されてもお前も不本意だろ。そろそろお前に合った仕入れ先を俺がチョイスしてやる。中川先輩が選んできた仕入れ先はすでに彼が営業したところばかりだった。しかも見込みが薄い会社ばかりにもかかわらず、後日営業の結果を報告すると成績が上がらないことを叱責される。まるで新人教育のような業務を強要してくるので、俺の時間は減るばかりだ。しかし営業成績くらいでなぜここまで邪魔をしてくるのだろうか。過去3年間の実績は中川先輩の実力を証明している。俺に構っているくらいなら自分の営業に力を入れればいいだろうに。そう思わずにはいられない。そう、この時はまだ中川先輩の実力を疑っていなかった。それほどこの会社ではトップ営業の名を欲しいままにしていた人物だったからだ。ある日、会議室でリモートでの商談の準備をしていた時のこと。この日の会議参加者は、うちの会社からは俺だけ。おのずと会議の準備も俺が一人でやらなければならなかった。時間に余裕を持って準備を進めていく。カメラと通信状況の確認も終わり、営業資料に目を向けると、そこにはいつの間にか来ていた中川先輩の姿があった。中川先輩は俺が作成した資料を読み込んでいる。中川先輩、何してるんですか？今日の準備は俺だけで十分なんですが。準備だけならそうかもしれないな。中川先輩は俺の資料を見たまま、こっちを見ようともしない。時々うなずくように首を縦に振ってうなるばかりだ。
そろそろ商談の時間なので資料を返してください。中川先輩は俺のことなんて見えていないかのように用意された椅子に座った。身なりを整えるようにネクタイを締め直している。いい加減にしてください。俺の商談ですよ。俺は我慢できずに叫んでしまった。しかし俺の怒りなどお構いなしにその場を動こうとしなかった。この資料があれば十分だ。この案件、俺によこせ。何を言っているんですか？お前にはやらなければならない仕事が待ってるぞ。スマホを見ていないのか？スマホだって。デスクに置きっぱなしにしていたスマホのディスプレイを見てみる。そこには横山課長からの着信履歴が残っていた。伝えるのを忘れていたが、クレームが入っていたそうだぞ。課長がお前のことを探していたようだから、早く行かないとやばいかもな。伝えるのを忘れていただって。中川先輩はニヤニヤとこちらを見ている。この様子じゃ、その言葉だって疑わしい。本気で俺の案件を横取りするつもりのようだ。何がしたくてこんなことするんですか？人が取り掛かっている案件を奪うなんて、営業成績1位だった人のやる行動とは思えません。一度営業成績が良かった程度で俺に口答えをするとは。お前、すでに調子に乗っているようだな。有頂天になっている自覚はあるか？中川先輩がそういう間にも俺のスマホが鳴っている。多分課長からの着信だろう。出なければ後で大目玉を食らうかもしれない。お前は自分のミスに足元をすくわれた。ただそれだけのこと。俺のせいにすんじゃねえよ。言い返せるものなら言い返したい。でも今は横山課長からの着信が先だ。俺は会議室から出て電話に応対した。もしもし、山根です。やっと出たか。山根の得意先から連絡があったぞ。得意先ってどこからです？ A 社だ。なんでも前に提案した案件を採用したいと言っていたが、見積書も見つからないから折り返しで連絡してほしい。今からの商談後でもいいからな。中川先輩が言っていた話と違うじゃないか。クレームが来ていたって言っていたのに。私宛てにクレームがあったと聞いたんですが。こっちにはクレームなんて来ていないぞ。何か問題でもあったのか？中川先輩はクレームの話をでっち上げていたのか。ということは、つまり俺から商談を奪うための嘘だったのだ。まずい。早く会議室に戻らないと。すみません。気のせいだったみたいです。お客様には落ち着き次第すぐに連絡します。俺は課長との通話を切って会議室に向かった。中川先輩、一体どういうつもりなんだ？きちんと説明してもらわなければ納得できない。しかし、この時の俺は完全に中川先輩の手のひらで転がされていたんだと思う。でも、すでに遅かった。俺が戻った時には会議室のドアは鍵が閉められていて入ることができなかった。耳を澄ますと、すでに商談が始まっていることが分かった。俺は思わずため息をついた。せっかくこの日に向けて準備を進めてきたのに。この商談は中川先輩の実績として計上されてしまうだろう。実際に契約を取り付けたのは中川先輩なんだ。俺が後から何を言ったところで何の意味もない。中川先輩はどうしてこんなことをしたんだろう。いずれにしても俺の商談は横取りされてしまった。これからは中川先輩には注意した方が良さそうだ。商談を横取りされてからしばらく経った。あの一件以来、俺も注意をしていたからか、同じようなことは起きていない。中川先輩の売り上げも以前ほどではないが、徐々に数字が上がってきている。あの横取り事件は何かしら俺のタイミングも悪かったんだろうと思うことにした。何よりこれ以上事務所の雰囲気を悪くしたくはない。それに中川先輩とだって険悪な雰囲気になっているとは思っていない。それならそれでいいじゃないか。そう自分に言い聞かせていた。そして俺は今、海外の企業との商談準備に取り掛かっている。そろそろ定時というのもあって、社内には和やかな空気が流れている。殺伐とした雰囲気になっているのは俺のデスクくらいだろう。俺の作業は
予定よりも遅れていて、今日は残業になりそうだった。不思議なもので余裕がなく焦っているのは周りに感づかれてしまうものだ。不幸にもこの時俺に寄ってきたのは救いの手ではなく中川先輩の邪魔だった。残業するやつは無能。しかも資料作りで残業なんて時間の無駄だ。そう言いながら中川先輩は俺のデスクをバンバンと叩いてくる。これ以上ないくらいに邪魔だった。時間がなく焦っているからつい感情が顔に出てしまっていたらしい。なんだその顔は。自分の無能さを指摘されて悔しいのか。そんなことありません。俺だって苦労しているんだぜ。お前みたいな無能を後輩に持っちゃってよ。先輩は俺のデスクにある以前の資料を手に取って手でバシバシと叩き始めた。この程度の営業資料なくたってどうとでもなるわ。俺の資料を足元のゴミ箱に捨ててしまった。資料と一緒に置いてあった電子辞書まで捨てられてしまう。いくら外国語が話せると言っても専門用語となれば調べなければ知らないことは多々ある。先輩が捨てた電子辞書は俺がこの会社に入った時に初任給で買った思い入れのあるものだった。あ、なんてことするんですか。中川先輩は俺の反応を見て効果ありだと思ったようだ。デスクから俺の飲みかけの缶コーヒーを手に取り、コーヒーを電子辞書にかけ流していく。これでもう使えないな。中川先輩は俺の勝ちだと言わんばかりに言う。いくらなんでもこれはやりすぎですよ。どうせ今回の商談相手も日本語が堪能なんだろ。辞書なんか何の役に立つんだ。スマホ使え、スマホ。勤務中もスマホアプリで遊び、時間を無駄にしている先輩に言われたくなかった。顔を青くする俺に満足したのか、中川先輩はそのまま帰っていく。呆然とゴミ箱でコーヒーまみれになった電子辞書を見つめる。これはもう使えないだろうな。俺は電子辞書をゴミ箱から取り出して別の袋に移し替えた。パソコンに向き直り、残りの仕事に取り掛かる。ここまでされてもやり返せないのが悔しかった。そして1ヶ月後、この資料を使う商談相手との契約がいよいよ最終段階に入った。当初思っていたよりも金額の規模が大きくなり、大口の商談になりそうだった。商談の準備にも気合が入る。資料もいつも以上に丁寧に作成して現地の人にも分かりやすくした。先方からも多くの質問が予想される。時間が許す限り専門用語も確認しておきたい。商談の日に向けていつも以上に忙しい日々を送っていた。中川先輩がおとなしいのが不気味だったが、気にしていられない。今回の商談は自分のためにも失敗したくなかった。商談当日、俺は会議室で商談の準備をしていた。事前準備に抜けはなさそうだ。予定通りの時刻で進んでいる。予定と違うことがあるとするなら、この会議室に中川先輩がいることだ。嫌な予感しかない。あと30分ほどで商談が始まります。中川先輩に手伝ってもらう必要もありません。出て行ってもらえませんか。俺がここまで行っても中川先輩は動こうともしない。きっと何か企んでいるんだろう。今回は課長にも商談の件は伝えてある。前と同じ手は食わせない。俺は先輩を無視して準備を進めていく。商談開始まで10分を切った頃、中川先輩が口を開いた。今回の商談、でかい案件に育ったそうだな。先方に気に入られたのが大きいようですね。ここまでの案件になるとは自分でも思っていませんでした。どうやら中川先輩は自分の担当じゃないくせに、この商談の規模を把握しているようだ。おそらく俺が係長に商談内容を報告していたのを盗み聞きでもしていたんだろう。美味しいところだけを持っていこうという算段が見え見えだ。お前がここまでの案件を扱うのは初めてだろ。準備を万全にしてきました。ここまで来て失敗できないですからね。準備は万端ねえ。中川先輩はニヤニヤしながら俺の方に歩いてくる。そして俺の手にある資料を指さした。お前じゃ無理。
俺に任せろ。やはりそうきたか。中川先輩には今回の案件は渡せない。今回の案件は俺じゃなきゃできません。お前にできることなら俺にだってできる。いいか、お前は黙って事務所で新しい案件でも探していろ。俺は引き下がるつもりはなかったが、中川先輩は力ずくで商談の椅子へ腰掛けた。そして、早く資料をよこせと会議室に響く大声で怒鳴り始めたのだ。中川先輩がこんな強硬手段に出るとは思っていなかった。ここまでして俺の商談を横取りしたいのか。そこまで言うならいいだろう。どうせ中川先輩には今回の商談は相手にできないのだから。俺は中川先輩に商談の資料を渡した。俺のために準備ご苦労様。この後が楽しみですね。俺の営業成績がまたトップへ返り咲くからな。いい働きだったよ。やまね。得意げに笑う中川先輩に背を向けて、俺は会議室を後にする。これから起こるであろうこと、特に慌てふためく中川先輩の想像をすると吹き出しそうになる。なんとか笑いをこらえた俺は事務所に戻るのだった。事務所の時計を見ると商談まで残り5分だった。ふと横山課長と目が合う。山根、お前商談って言ってなかったか？それなんですが、中川先輩が代わりにやってくれるそうです。横山課長の顔には疑問の色が浮かんでいる。あれだけ準備していたし、顧客との関係性もいいって言っていたじゃないか。いいのか、自分でやらなくて。本当であれば。最後まで言いかけて、中川先輩が急にオフィスに駆け込んできた。俺を見つけると猛スピードで駆け寄ってくる。お前騙したな。いきなり何ですか？商談始まってますよね。なんだこの資料は。どこの国の言語だ？アラビア語です。読めませんか？読めるわけないだろ。それに通訳はどうした？今回通訳は用意していません。今の顧客とは最初から通訳なしで進めています。何が通訳なしだ。強がりやがって。だったら今の商談相手と会話してみろ。あ、課長、いらっしゃったんですか？横山課長の存在に気がついた中川先輩が声を上げたが、もう手遅れだ。席を立ち、横山課長に黙礼をする。横山課長、私は商談に行ってきます。もう始まっているんだろう。急いで行け。念のため用意していた予備の資料を取り、自分のデスクに向かう。その際に横山課長と中川先輩の会話が耳に入った。それで、さっきのやりとりはどういう意味だったんだ？いや、それはですね。中川先輩が苦しい言い訳をしている。俺は心の中で笑いながら会議室へ急いだ。俺にとっての本番はここからだ。商談は無事に成功した。俺が会議室から出ると中川先輩が立っていた。商談の様子に聞き耳を立てていたんだろう。お前、なんでアラビア語が使えるんだ？大学生の時に留学していたことがあります。俺は外語大の出身なので話せる言語が人より多少多いんです。くっそ、俺をバカにしやがって。どの口がそれを言うのか。中川先輩の言いがかりには呆れてしまう。今まで俺を散々バカにしてきたお返しですよ。俺がこれまでに受けてきた嫌がらせも証拠を残してあります。これを課長に渡したらどうなると思いますか？さっきまで真っ赤だった中川先輩の顔が今度は青ざめていく。待ってくれ。それだけはやめてくれ。今年の営業成績だってお前から奪った数字だとバレたら俺は今度こそ終わりだ。奪った実績をいくら積み上げていてもいつかはバレる時が来ます。俺がここで内緒にしたって横山課長はもう気づいてしまっていると思いますよ。中川先輩は完全に黙ってしまった。俺は先輩を置き去りにして事務所に戻る。途中で横山課長とばったり会った。商談うまくいったか？ええ、無事に終了しました。そうか、おめでとう。後でいろいろと詳しく聞かせてくれ。横山課長は俺の肩をポンと叩くと、また歩き出した。横山課長が向かう方向には会議室しかない。その日、俺が退社するまで、2人は事務所には戻ってこなかった。
その後、中川先輩には処分が下った。処分の内容は3ヶ月の減給、そして部署異動だ。これらの処遇について本人の口から聞けることはなく、社内のメールで連絡があっただけ。おそらくあの後の会議室で厳しく追及されたんだろう。俺の名前は書いていなかったが、中川先輩が社内で行った行動は全て公開されていた。あれから中川先輩は人が変わったように仕事熱心になったようだが、営業はもうやりたくないと繰り返しているらしい。一方、俺はというと、あれから取引先が増えて充実した毎日を送っている。近々商談で直接海外を回る予定だ。輪をかけて忙しくはなるが、これからも仕事に精を出していこうと思う。